丸山サウンドその42、高槻市ラジオネームキモショウからのリクエストで、女の子がくしゃみを小さくしようとして変な音が鳴る時の音。ごめん。関ジャニ∞村上信五丸山隆平のレコメン。何も言う前にごめんねは言わんやん。あ、そうでも言うやん、そのなんか可愛い感じでごめんねって言うやん。そんな唇友達言えよ